と。すいません、C じゃないよ。土田さん、これは私あの顔の表情見るたびにね、はい、あのガチメガネ持ってきたんですけど、ちゃんと審査するために階段登る時も、はい、ずっと半笑いで、それで正座した瞬間もなんか笑いを、これはもう必死に我慢しようとして。何ですか菅井様、どういうつもりですか。あの怖い表情を作んなきゃいけないなって思ってたら、ちょっと止まんなくなっちゃいました。でしょ、だってずっと笑ってんだもん。ダメよ、笑うなんて一番ダメじゃん。すごい、でもいいの持ってるんですよ。自分で言う怖い話、いいの持ってんの。わかりました、じゃもう一回だけチャンスを。ほんとすいません。高校時代に友人と遊びに行った時のお話です。その日、私たちは昔の建物が移築展示されている資料館に遊びに行きました。そこである部屋に入った時に、一人の霊感の強い女の子が、やばいよやばいよと終了。札が上がった、終了。なんだよもう、やばいよやばいよなどに絶対出川さんが横切ってるじゃん、アルバナが。やばいよやばいよやばいよね、霊感強い女の子のはずが、もう出川さんの顔が横切っちゃったから、もう出川さんが心霊ロケ行ってるみたいなね。やばいよやばいよ、もういい感じだったのに、ね、すごい横切っちゃう。横切っちゃう、そう。ちょうど1年前ぐらい、サイレントマジョリティの歌を収録している時だ、レコーディングしている時だったんですけど、そのレコーディングの帰り道に電車に乗ったんですね。小さい男の子がずっと電車の隅でうずくまってたんです。通勤ラッシュ、帰宅ラッシュ、18時ごろ。終了。職種によってはその時間に通勤する人もいるから、まあいいじゃないかな。別にね、ちょっとなんか難しい言葉使おうとしたのかな。なんか頑張ろうとし、友達から聞いたお話です。ある友達、あ、ちょっとすいません。ある男の人が女の人を殺しました。どういうことよ。展開早くない？すごいな。友達から聞いたらしいです、ある男の人が女の人殺しました。この数十秒で何個突っ込まなきゃいけない。なんか何当たり前のようにもう一回やろうとしてるけど、ね、いけるの？はい、あ、ここからじゃダメですかね。笑っちゃうんですけど、どうしよう。登場が、はい、OK、いいです、じゃあそっからで、じゃあそこからでいいですよ、はい、行くよ、じゃあ、はい、それでは斉藤京子の怖い話です、どうぞ。怖っ。ある男の人ある
終了。いやもうだこの企画終了。ダメだ、誰もできねえじゃねえかよ。今から企画会でしょ。なんだよこれ。違う企画にしよう。もうこれは私が実際に体験したお話です。私は中学生の頃初めて金縛りに遭いました。ある日私は寝ていると怖いお化け、白くて緑の女性、髪の毛の長い女性が見えました。女性が立ってて、私は逃げたくて逃げようとしても体が動きませんでした。それでお母さんって助けを呼ぼうと思って、お母さんって言っても声が出ませんでした。お母さんって叫んでも声が出なくて、声が出なかったから出なくて私はずっともがいてました。それから中高生の頃は何度かそういう金縛りに何回もたまに会うんですけど、その時はまたお母さんって叫べなくて怖くて、で、ある日一人暮らしをすることになって、一人で寝てる時また金縛りに遭いました。一人で怖くてこの家に入れないなと思ってどこかに行こうと思ったんですけど、もう終電もなかったので 私はネットで調べました。金縛りって、金縛りって検索した、金縛りについて調べたら、金縛りの原因は疲れから来るものらしくてお化けじゃないんだと思って、これは私は疲れているんだなって思って、電気をつけて冷静になってから終了完走できず、残念でしたね。残念でしたね、はい、これでも井口さん、そのこの後まさかの何かを見た展開があるんですか。最近は私は金縛りを無視しています。で終わってキャーって。いやキャーじゃない、 SE が滑っちゃうからだとしたら。